キャベツはちょっと後で刻むからね。豚肉はざっくりちょっと大きめでいいと思います。人参もねちょっと時間かかるんで。先に豚肉と人参からちょっと炒めていきます。その間にキャベツを刻んでキャベツもたっぷり入れます。これね普通なら2人前だと思うんだよね。でも1人で食べちゃいます。よし、トロをねちょっと水でからします。まるからめんつゆ、ウスターソース、
魚粉の削り節、これがうまいんだよね。よし、そろそろ完成かな。ちょっと多かったかな。ちょっと多かったかな。はい。大盛り焼きうどんの完成です。はい、今日は焼きうどん、大盛り焼きうどんの2人前かな。いただきます。あ、美味しい。鰹節が美味しいね。あんなにたくさんのキャベツがあっても出来上がるとどっか行っちゃうんだよね、キャベツがね。これポイントはね、おうどんなんでめんつゆとウスターソースが入ってるってことです。これで魚粉ね、魚粉。あ、これおうどんが1玉だけだとどうしても量が少ないんで2玉いただくんだけど、野菜が少ないからキャベツいっぱい。魚粉とね、鰹節いっぱいかけてくださいね。お肉はね、何でもいい。ベーコンでも細切れでも。あとね、紅生姜はね、あった方が美味しいです。一緒に口の中にふっと入った時に生姜の存在感がね、いいアクセントなんだよね。美味しい。焼きそばと焼きうどんって全然別物だと思うよね。味は同じようなんだけど、やっぱり全然違う。美味しい。簡単にできるお昼ご飯だね。今おうどんがほらスーパーでも安く売ってるから、2人前でも100円以下でできちゃうんじゃないかな。おうどんが4、50円。あとはキャベツとお肉だけだ、ほとんどね、材料費って。100円でこんなにお腹いっぱいになるなら安いもんだね。ぜひ作ってみてください。